ねえ、僕は人間じゃないんです。本当にごめんなさい。そっくりにできてるもんで、よく間違われるのです。僕は人間じゃないんです。じゃあ何かと聞かれましても、それはそれで皆目見当もつかないのです。してくれます。僕も期待に応えたくて日々努力をしばないので、笑顔と同情と謙遜と自己犠牲、浅き性に優しさと言うに一億は超えそうな必要事項に生きるので、結局モノマネはモノマネでしかなく、一人また一人と去ってゆき、人間が剥がれ落ちるので、大切な人を幸せにしたり、面白くもないことで笑ってみたり、そのうち今どんな顔の自分かわからなくなる始末で、僕は人間じゃないんです。本当にごめんなさい。よく間違われるのです。僕は人間じゃないんです。じゃあ何かと聞かれましても、それはそれで皆目見当もつかないので、僕もいつの日にか本当の人間になれるんじゃないかなんて、そんな夢を見ていました。夢を見てました。程よく適当に生きながら、程よく真面目に働きながら、全然大丈夫なふりしながら、たまに涙流しながら、手に入れた幸せは忘れるわ、自分のことばかり棚にあげるわ、怒らせ、イラつかせ、悲しませ、僕は一体誰ですか？どうせこんなことになるのなら、初めから僕の姿形を、人間とは遥かほど遠いものにしてくれりゃよかったのに。誰かのために生きてみたいな、生まれた意味を残してみたいな、この後に及んでまだ人間みたいなことを抜かしているのです。人間として処方中の処方、何一つとしてできないままに、よくもまあそんな気になれたもんだ、怒るのもごもっともです。僕は人間じゃないんです。本当にごめんなさい。そっくりにできてるもんで、よく間違われるのです。僕も人間でいいですか？ねえ、誰か答えてよ。見よう見まねで生きてる僕を許してくれますか？僕は人間じゃないんです。本当にごめんなさい。そっくりにできてるもんで、バッタモンの割にですが、何度も諦めたつもりでも人間でありたいのです。